れ替えしますね。もう少しですね。これはニンニクです。何でもニンニク入れちゃう。なんかね、ニンニク値上がってましたね。もう出来上がりかな。はい。じゃあおしまい。どうでしょうね。よく大根ちょっと味見してみますね。うん、柔らか。どうでしょう。味が染みましたかね。まあよく言うとね、まあ一昼夜っていうか、まあ置いた方がいいんですけどね。はい、それじゃあね、まあ2品目、まあお雑煮にしようかなと思ったんだけど、まあちょっと、まるちゃんの焼きそばにしますね。あれ？このお湯、まあ、そうだ、大丈夫。あ、寒いからね。ニンニク、ピーマン、キャベツ。具材はこれだけでいいかな。まあ、玉ねぎもあることはあるんだけど、少し切りますか。このぐらいでいいや。じゃあね、もう一度洗って、
はい、しめじ、ピーマン、キャベツ、ニンニク。あ、こういったね、おつまみ。ホットコーヒー。まあ、ガサが多いようでもね、まあ、加熱するとしんなりして量が少なくなりますから。こんな感じね。おいで。かなり蒸し焼きができると思うんで。まあ、火力はね、強めの7です。まあ、いい感じにほぐれたかなと思ったら、まあ、6にします。7のままだとね、張り付く場合があるからね、一応粉末ソースの時は6に下げます。はい、これで完成です。まるちゃんの、まあ、ソース焼きそば。はい、じゃあ試食で。それではね、まあ、先ほどのぶり大根、本当は一晩ぐらい寝かせた方がいいんだけど、まあとりあえず味見っていうことで。それとまるちゃんの焼きそばです。アングルが おかしいような気がするけど、まあいいや。それではね、まあ、まずはともあれ、まあ、少しね、まあ、味見はしてみたんですけど、ぶり大根どうでしょう。十分おいしく味が通ってます。大根大根美味しいね。まるちゃんの焼きそば。キャベツ、ピーマン、ニンニク、しめじ。あ、少し玉ねぎも入れましたね。
ブルガリアヨーグルトです。これは柿の種です。これは撮影用アイテムです。このオレンジブレッドって美味しいですよ。まあいつもね、まあ、場所によってはねレモンブレッドっていうのもまた別に売ってるんだけど、このオレンジしか置いてないんだよね。それじゃあごちそうさまでした。ご視聴ありがとうございました。